はい、じゃあ続けて撮っていきましょう。パート22かですね。ドクロの山までカットしちゃったらよかったね。ほらほら言わんこっちゃない、行き止まりじゃないか。で、これかね、バレル君の言っていたドクロの岩というのは。なるほど、秘密めいた香りがプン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 してるな。さあ早く謎を解きなさい。おめえの裁縫をよこせ、パーカ。ゴンザレス、この穴もしかしてマルクが持っていたあの。お前もそう思うか、ポンズ。なかなかいい感してるぞ。何？貸してほしいものがあると？一体この私に、ドクロジュエル。どうしても必要なのかね。このこれは我が家の家宝なのだが。まあいいでしょう。なんせ私が太っ腹ですから、リッチマンのマルコですから。しかし、あげたわけではないぞ。あくまで貸すのです。ちゃんと返しちょうだいよ。気が済みました。そこが開くの。あ、なるほど。バレルさん出番ですよ。あ、おお、洞窟の入り口だ。ん？え、いや、ああ、私のドクロジュエルが。マリオくん。なんてことをしてくれるのは、我が家の家宝が。あらあらあら。あらら。ああ、よかった、私のドクロジュエル。さてと、非常に残念だが、私はこれで戻ることにする。もうこれ以上みんなを心配させるわけにはいかない。君ならこの気持ち分かってくれるね。ということで、財宝は頼んだぞ。もう置いていこうぜ、ここに。星が詰まる本分日、彼らは危険を顧みず洞窟へと足を踏み入れた。海賊王の製法は本当にあるのだろうか。私には待つことしかできないのか。ああ、腹が立つぜ。あ、なるほどね。なんかあった。あ、ありますね。ありますね。よし。トゲオガード取った時もこんな感じでした。マルコには痛い目見てほしい。本当に。ん？クハ。大丈夫、ブレイさん。チケってない？あ、登れるんだ、ここ。でけえ、でけえ。水門を上げるためにのウィンチがあります。ウィンチを動かすにはハンドルが必要です。ハンドルが奥にあるんですね。ほい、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 お、チャイン。あざす。これでバレルさんのレベルが上がれ、上げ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 られるね。あ、なるほど。さっきのウィンチは、ここを開けるためのものかな？多分。
度を超えたけど、で鍵が必要と。ダメか。あ、はい。さっき説明を受けたばかりだね。乗せられたね。立ち去れ立ち去れ、うおー、深入りするな、外へ出ること叶わぬぞー、らしいです。あ、この先に黒い箱があるんだね。果たしてあるんでしょうか。あーはん、ウィンチあげたら、あ、ごめんね。ああ、なるほどね。ダメか。あ、はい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 、了解。よし、そんで、オッケー、洞窟の鍵ゲット。もう20分か。ギュッとしたら5分ぐらいになりそうだけどね。こっちね。あ、はい。ビビアン、出番。でスーパージャンプができる装備があるはずだよね。この高さのスターじゃねえ、社員だ、社員ウーロン街にもあったもんね。簡単になる入れるか。素直に。戻るときもあれあんのかな。ここはあれかな、ヨッシーかな。ってことはこの先にヨッシーじゃねえ、ボンズだ。あいつがいるのかな。この中か。いましたね。お、の前に生クライアイバー。はあ、なるほど。で、なんかある。なんもない。なんもないか。もしかしたら社員とかあるのかもしれないけど。いやいや。おお、地獄に仏だ、まさか。ん？まさにこのことか。もうこんなところには誰も来ないと思っていたよ。え？前置きはいいからさっさと呪いをかけろって？あんたなんでそんなこと知ってんだ？まあちょっと待ってくれ。少しくらい話をさせてくれよ。俺も長い間こんなところに閉じ込められて退屈で死にそうだったんだ。え？俺で4人目だって？ってことはもうこの先の展開もすっかり分かっちゃってるわけ？なんだ、結構ひねくれてんだな、あんた。はいはい、分かりましたよ。チェッ、箱を開けてその登録顔が見たかったのに。じゃあこの箱を開ける鍵をさっさと探してきておくれ。鍵の形はもう知ってるよね。鍵はこの部屋にいるヘンテコな怨霊が持ってるからさ。サクッと倒しちゃってよ。じゃあそういうことでよろしく。
ブワハハハハハハバーカーめー、まんまと俺様の作戦に引っかかっておったな、たわけものめー。なかなかいい感じで、お前のような愚か者には俺様の恐ろしい呪いをかけまくってくれるわ。俺様の箱を開けたことを思いっきり後悔させてくれる。さあおののけ、呪われろ。ブワハハハハハハハ、これでお前は呪われた。ざまあみろ。って大丈夫、痛くなかった？ブワハハハハ、もがめもがき苦しめ。これからのお前はある場所で Y を押すと、なんと紙の船になってしまうのだ。ありがとうございます。どうだ、恐ろしいか？とりあえず一遍練習しておくがいい。人間学ぶことが大切だ。このようなポートパネルに乗ったら、呪いの証のに床が光るようになってるわけだ。はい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 。ブワハハハハハ、ざまあみろ。どうだ恐ろしいか。そんなあられもない姿になってしまうのだ。水の上を移動できてしまうぞ。これでお前はみんなからへんてこなやつ扱いだ。まあそれ以外の場所では何にも起こらないから割と大丈夫なんだけどね。らしいです。元の姿に戻るときは床に近づいては様子のだ。さあやってみよう。はいはいはい、よしよしよし、いいざまだったぞ。どうだ、呪いのかかり方が分かったか？分かった。じゃあさらばだ愚か者め。はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。あいつ本当はいいやつなのか？うん、お友達ですよ。あった、こっちなんもない、なんもないか。降りてみようか。こっちにも行けないか。あ、行ける、行ってみようか。この滝登ったら何になるの？登れる？そもそも。あ、おお、何があるんだろう。まあでもバッチかなですね。ナイスで防御 P、 ありがてえ。で、ここから落ちるのかな。ほい、なんかある。あー、はいはい、ここね。ニャッキが、ニャッキじゃねえや。もうハンドルね。もう海中ワンワンから鋭いツッコミをもらったんですけども、またあの声だぜ。きっと近くにあの化け物が。で、また上に行って、まあ、一旦セーブしようか。宝があったりすんのかね。なんもないっすね。こっちか、こっちか。あれ、あ、ん、ああ、こっちか。多分これ、この波食らったら終わりだよね。アウトだよね。
はいはいはい。あ、でもダメージは食らわないんだ。ダメージ食らってんのかな。まあでも食らったら食らったってなるよね多分。回復ポイントないっすか。おい、なんか流れてきたぞ。お、おう、あれは何何、重いよ。船だと。おい、こっちだ、助けてくれ。いや、その量は沈むぜ。その量は沈むぜ。なんか向こうにあんな。なんだこれ、沈んじゃうよ。そうだよ。硬いって。奥かな。ですね。ちょうど見えねえな。いて。そっからか。そう。いて。ゲゲゲゲ。ファイヤー。アイストーム。ゲゲゲゲ。まあぷよぷよあんま分からんですけど、まあなんもないよね。あ、なるほどね。これで、あ、ん、あ、土管のスイッチを押すんだ。なるほどね。そこのスイッチを押したかったら、あんまり飛行しない方がいい。よろしい。ここでどこに行く？ですね。この距離だったらこっち側行けない？行けた。で、ドン。よしよしよし。おお、これで向こうに渡れそうだ。ほらほら、もたもたしないで早く行け。どうなってんだよこれ。裏に何かあったりしない？あ、モンテオーネの娘夫妻。渡れるかね。まあ渡れるか。よし、これで向こう側に当たるっていう寸法ね。おお、どうやってここまで来たのかわからないが、あんたが助けてくれたんだな。俺たちは海賊王の財宝を求めてこの島にやってきたのだが、みんな海の真ん中でお化けに船を壊されてしまってたどり着いた先がここってわけさ。あら、あなたマリオじゃなくて？私は私、モンテオーネの娘、モニー・モンテオーネよ。もちろんピートもいるわ。パパに許してもらった後、旅に出たのは良かったんだけど、乗った船がこの島の近くをうっかり通ってしまってこの通りよ。それより海賊王コルテスの噂って、噂話って本当だったのよ。っていうかこの先にいるの。ところであなたなんでここにいるの？まさかまた私たちを連れ戻すようにパパに頼まれちゃったりして。え、スターストーンを探すために海賊王の財宝をゲットしに来たの？財宝ならこの先の船の中でコルテスの怨霊が守ってるって話だけど、なんとなくあなたならコルテスをやっつけられそうな気がするわね。ここまで来たついでに私たちをこんな目に遭わせたコルテスをガツンとやっつけちゃってよ。了解した。
ああ、一体どこへやったら、どうやったら地上へ戻れるんだろうか。まあ、なんとかなるよ。多分。うお。驚いちゃいました。すいません。実はマリオさんの後を追って洞窟に入ったのはやかっ入ったのですが、途中で道に迷ってしまい、とにかく進んでいたらようやく光景でマリオさんに追いつくことができたってわけです。そんなことよりマリオさん、きっとこの海賊船の中にスターストーンがあるはずですよ。しかも海賊王のコルテスもそこに。まあマリオさんの力でやっつけちゃってください。期待してますからね。私もあの方も。セーブポイントもあるね。セーブしちゃおうか。あう、危ねえ。あ、意外と前だった。はい。こっちなんかある？もしかして。ヨッシーで渡、よし、またヨッシーって言ってた。ボンズで渡れそうだね。うん、渡れた。いて。なんかあんのかな？あれ？渡れない？やっぱりなんか二段ジャンプかなんかもらえんのかね。ちょっと無駄にダメージ食らっちゃったな。まあ 2ダメージぐらいだったらいっか。あーあ、そうだな、あれだ、一旦終わります。コルテスの音量戦は次回にします。まあ続けて撮るんですけども、まあギュッとしたら30分ぐらいになるのかな、20分ぐらいになるのかな。といったところで今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。お相手はリリーでした。またね。今回もご視聴ありがとうございました。一緒に動画を作ってくれるメンバーも募集しております。要項はチャンネル概要欄をご確認ください。チャンネル登録高評価もよろしければお願いします。他の動画でもゆっくりしていってくださいね。